はい、今ですね、銚子電鉄の犬吠駅に来ております。ちょっとこうですね、歩いてみたいと思います。ちょっとこっちから行けそうなんで。ワンツースマイル OTS 犬吠崎温泉って書いてあります。犬吠駅書いてあります。ヒゲタ醤油が渋いですね。ヒゲタ醤油。ちょっと行ってみましょうかね。ちょっと一回切ります。ではちょっと今から中入りたいと思います。入場券150円で入れましたんで、見てこれ、このあそこの渋い銚子電鉄の線路、そこのところがちょうどもうトンネルみたいになってるんですよ。森のところが、木のところですね。ちょうどトンネルみたいになってます。これ皆さん、これ何の植物かかります？ちょっと自分わかんないんですけど。犬坊って書いてありますね。犬坊駅。今時間が、10時11分ぐらいなんですけど、12分ぐらいなんですけど、一応10時15分になんか電車が来るっていう予想なんですけどね。これですね。犬吠駅の、銚子電気鉄道の、入場券150円で買いました。1回限りです。旅客車内に立ち入ることはできませんっていうところですね。渋いっすね。ちょっと一旦ですね、電車が来るのを待ちたいと思いますね。犬吠。犬吠、戸川
犬坊君ヶ浜。これ何のことかちょっとわかんないですけどね。もうちょいで来てくれればな。嬉しいんだけど。ちょうど来ないのかな。濡れせんべいが有名なんですね。銚子鉄道。ここをくぐってるところを見たいな。どんどん通過していきます。ちょっと一旦切りますね。来た。指先案内ね。今ですね、上り列車が、上りの、銚子電気鉄道来ました。遠くから来ますよ。上りでさっき撮った電車が戻ってきました。
完璧だな。銚子電鉄、銚子電気鉄道、君ヶ浜方面に向かって出発しました。この森の中に消えていくみたいなのがいいよね。ほんと森の中にスーって行く感じがまたいいですよ。はい、どうもありがとうございました。